皆さんこんにちは。こんにちは。こんにちは。今週のお便り動画でございます。こんにちは。今週のテーマはですね、LINE アットということで、はい、毎回毎回私のツイッターアカウントからゲリラ募集をさせていただいておりまして、で今週もどれくらいですか。今週は224通。ありがとうございます。ありがとうございます。毎週5名の方読ませていただいてるんですけれども、読ませていただいた方には後日、2月はですねこれです、うん、マックスメラの防水ケースを、プレゼントさせていただいてまして、うん、どうぞ、お風呂とかで見ていただければとか、あとはまだ早いけど海とか、うん、海、うん、もうシーズン終わりかけてんのかな、スキーとかスノボとか、ね、お風呂がいいっすよ。僕ねそれお風呂で使ってますこれ、うん、マジ、はい、マミルトン君も使ってるよね、うん、僕も毎日スタンドがねいいんですよね。僕ねそのスタンド使ってて、うん、立てかけるんじゃなくてそこを持って見てます、こうやって、うん、あこうやってあるある横でも立てでも。なるほどね、はい、私お風呂早いんであんまり結構入る派なお風呂の中で動画を見る文化が実はなかったりするんですけど僕最近ですよ。やり始めたの。あ、そうなんだ。はい、まあそんなわけでぜひとも、読まれた方後日アップバンクストアから、ご連絡をさせていただきますので、はい、よろしくお願いいたします。もう5人に1人。村井さんちょっとリミットが働きすぎた。大丈夫です。バーグボー5人に1人。お便り MVP には、うん、マックスムライのモバイルバッテリー、いいですね、9800だっけ600だっけ、600です、9600mAh、うん、iPhone5 だと大体4回充電できるこちらを、これとセットで送らせていただいております。はい、ぜひとも皆様多くの投稿お待ちしております。はい、ちなみに土日に募集してくれとかいろんな、ね、ゲリラ募集のタイミングをちゃんと教えてくれとかゲリラ募集ゲリラじゃないすごいたくさん連絡いただくんですけれども、すいません、あくまでゲリラ募集なので、はい、30分ぐらいの短い時間ですが募集させていただいてますと。で今週のテーマが LINE アットということで募集したんですが、うん、はい、2月の上旬にまさに、LINE でアカウントできまして、うん、はい、マックス村アカウント、高橋くんアカウント、アップバンクストアのアカウント、マミルトンアカウント、今アップバンクでは4つの、はい、LINE アカウントがあります、はい、で多くの皆様登録していただいたりとか、うん、なんかいろんな開始があるんで、うん、いろんな返信でね楽しんでいただいたりとか、タイムライン見ていただいたりとかいろいろあると思うんですけども、今から投稿します。おお肉はねがっつり肉、今噂の飯テロタイムライン、飯テロすごいそれについても言われて、何回もねいろんな動画で言ってますけど、高橋くんがこの3ヶ月で糖質制限ダイエットで20キロ近く痩せてるじゃないですか、うん、彼の食生活が見れるのは高橋くんのラインアップだけ。そうなんですよ。確かにツイッターじゃ見れない、うん、1日3食全部載ってます。食べてない時は食べてないって書いてますよなので参考になると思います。3ヶ月で20キロ痩せた男の全食生活すごい。でも最近もう結構やってるわけじゃないですか。そしたら大体食べてるの分かったんだけど、パターンがもう決まってんなって言われててまた豆腐の麺かよとかだよ、ね、そうなんです、そうなんですよ。パターンなんて決まってます大体、うん特に何もない、はい、はい、じゃあお便りお願いします。1つ目のお便りいきましょう。カズポンさんからのお便り。あ、待った、概要欄に4つとも登録できるリンク入れておきます。 LINE、ね、アットのアカウント登録スマホの方からよろしくお願いします。スマホのみ、アクセス可能でございますが、よろしくお願いします。登録をどうぞお願いします。1つ目お願いします。1つ目、カズポンさんからのお便りです。カズポンマックス村井さん、マミルトンさん、相田監視くん、こんにちは。こんにちは。毎週毎週お便り動画お疲れ様です。今回のテーマは3人の LINE アットのアカウントについてということですが、3人の自動返信メッセージや特定のキーワードを打つと必ず一定のメッセージが返ってくるという3人のおかげで LINE アットを楽しませてもらっています。ありがとうございます。ありがとうございます。中でもキーワードで特定のメッセージを探すやつは、宝探しゲーム的な感覚でいろんなキーワードを何度も何度も入力してとても楽しんでおります。他にも高橋くんの飯テロ画像や今飯テロしましたマミルトンさんのモンストマルチができるなど、 LINE アットはいろんなことができるなと思いました。これからも LINE アットで僕たちを楽しませてください。これからも応援しています。なんだ2人とも意外と活用してんな結構やってます。すごい楽しい。 僕の方も楽しませてもらってます。私もです。はい、うん、実は私まだそんなにやってなくて、へえ、ただぶっ込もうと思ってますよ今度。何すか、パズドラのフレンド募集しようと思ってます。それお便りで来てました。なんかその LINE アットを使ってフレンド募集とかしないんですかっていう提案も来てました。
なるほど。おぶっ込み。結構でかいですね。でかい。でかいね、うん。ぶっ込もうと思ってますから。へえ。それで言ったらアップバンクストアのねアカウントとかもかなり。そうだ。あれやばいぞあのセール。まあね、すげえっすよあれ。ラインアットセール。ラインアットセール。ランキングをね、ランキング今。今日時点見てもらうと、え、なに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 アップストアがストアのね、ランキングを見てもらうとね、え、ちょっとね、もう上位がラインテロ状態になってすごい、あー、ほんとだ、すごいじゃん。でね、中にはね、まあぶっちゃけ話1個ね、100個以上あった製品とかもあるんですけど、はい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 、一瞬にしてなくなるという、ね、すげえ。ほんとだ、ラインテロ。え、ほんとだ、ほんとだ、すごい、完全にラインテロ。しかもね、全然ね、安いっていうねあれ、ぶっちゃけあんま嬉しい、全然嬉しくはない、ないそれは売上的には、売上的にはそれおかしくない、なんかやばい、ゼロ1個なくなっちゃったら、たまにね、たまにこういうことやらない、チョコレートより安いっすよやっぱ今のご時世これじゃ何も買えないのか、これ買えるの、あれうまい棒がある、あ、うまい棒買えるのか、うまい棒まだ買えるのか、うまい棒まだ買えない、2本買えない、2本は買えない、2本は買えない、すっげーな、ね、なくなっちゃいました、ね、13円クリアファイルとかね、いや何それ、まあなんでうちも週1回はちょっと大きい面白い企画をやりたいなと思って、あ、なんかじゃあ私もなんかやりたい、うん、モンストのじゃあ今マルチ募集ばっかしてるんですけど、今まで私モンストのフレンドを募集したことなかった、フレンド枠あと半分ぐらい空いてるんです、それを募集今度、え、ちなみにちなみにちなみに、はいはい、アップバンクスターはセールはこのアカウントに対して、はい、セールってつぶやいたら URL が返ってきます、ポンと返ってくる、あ、へー、それ賢い、そこからしかアクセスできない、なるほど、すごい、まずセールは前提として、はい、うん、で次に、私はパズドラのフレンド募集しようとかって言ってて、まみみとんくん今モンストでやるとしたらなんですけど、あのタイムラインあるじゃないですか、あのタイムラインにコメントをかけるんですよ、コメントかけないですよ、いや今管理画面で村井さんでオンにしてる、あ、そうなんですか、うん、ただあの承認なしとかで自由にかけるみたいな感じにしちゃうともうめちゃくちゃになっちゃうんで、あと ID とかも募集するわけ で、うん、で一応私がやってるのはコメントはオンになってるんですけど、ただ個別にオンできないんで、うん、全投稿オンになってて、みんな件数バーって出てるんですけど、うん、あのいざ見ようとするとコメントがゼロな理由は承認してないんですよ、うん、あ、管理画面だけで見てるんですよ私、あー、なるほど、で、あ、そういうことっすね、そう、あ、逆に多すぎるから、あ、その、まあ、どれがいい、まあ、どれが悪いって判断できないん で、うん、すいません、あのみんなには見ていただけてはいないんですけれども、私は見れるという状況なんですよ、なるほど、なので今度私がパズドラのフレンドとか募集しようと思ってるのは、このタイムラインのこの投稿に対してコメントで書いてね、うんうん、なるほど、それ賢い、で過去のね事例だと多分何万何十万って来ると思うんですけど、 そこに対して OK っていうのをこっちが選んだ上で連絡をする、直接あの承認申請する、なるほど、みたいな仕組みでやろうかなと思ってました、うん、それはいいですね、うん、ちょっと思いつきませんでした、うんうん、そんな感じでございます、はい、なるほど、あの何でもかんでもコメントどうぞだとちょっと、うん、あのカオスになっちゃうんで、うん、すごいことになりますいろんな場所がカオスなんでただ LINE はあれだな、でも電話番号と紐付いてるからな、 そうですね、そんなみんなやんちゃできないだろうけど、ね、ちょっと Facebook に近い、うん、感じですね、はい、そうですねじゃあ2つ目、DY さんからのお便りです。 DY さん、アップバンクの皆さんこんにちは、こんにちは、こんにちは、動画でブリちゃんとマミルトンさんが、あ動画でブリちゃんとマミルトンさんがマミルトンさんと村井さんの LINE で遊んでいて面白そうだなと思って自分も追加しました。あの最初の動画ですね、ですです、うん、マミルトンは最初からバリエーションも多く会話がつながった時は楽しかったです。あとマミルトンさん視力良すぎです。あ、視力を載せてるんですね私キーワード変身で 8.0、 2.0、 1.5 と 1.2、 えラガン、いいな、ラガン、いいな、視力下がってなかった、すげえ、すごいね、僕ラガンなんですけど 0.2 とかですよ。 0.2 で生活してんの？ギリギリね、こうあっていう感じ私メガネかけてる時で 0.6 とか 0.7 とか、それはちゃんと合わせましょう。いやいや、私あの度がきついメガネ、あの視力 1.0 を超えたぐらいまでメガネかけると、あの吐いたことがあって、あ、へ、
酔っちゃう。もともと視力 1.5 ぐらいだったんですけど、中学校ぐらいまで、落ちた時に眼鏡をかけたら、どの強い眼鏡ダメだったんですよ。自伝の時話しましたね、そういえばね。だから映画館とかで字幕とかたまに見えないんですよ、あーそれつらい。そういう時は眼鏡をこうやってかけるんですよ。え、明るいんですかそれ。いや、レンズが熱くなるんだ。熱くなるとその分見えるんで、うん、すげえ。初めて知った、そんな。ダメですかその裏技。いや本当に本当に本当にこうやって眼鏡こうやってこうすると見えるんで、マジで。すげえな。横から見ると結構面白い。それでも見えない時はこうやってやった上で細めるあ 目の方もね。そう分厚くするわけですね。なんかちょっと潤い。だから私あの前ガクトさんの舞台見に行ったじゃないですか、はい、あの時とか、まあ、あまりにも広いしでっかかったじゃないですか、うんうん、私ずっとこれですよ。これ横から見るとすごいんですよ、これ横から見ると。いや前から見た方がいいよ、シューズですね。嘘。すげえいい感じに。続き、はい、村井さんは最初はバリエーションがなかったのですが最近多くなっている気がします。特に村井さんだよが出た時になぜか爆笑してしまいます。どんどんバリエーションなどを増やしてこれからも笑わせてください。これからも楽しいライン動画を楽しみにしています、とのことです。私多分一番少ないよ。数は多くないですよ。僕20ぐらいです。で毎日書いてるんですよ。なるほど、それすごい。自動のやつとかもなんか今日木曜日だからなんだかだなとか、 朝ここに来てあの打刻してメールチェックして LINE のメッセージを変えるっていうのがルーティン。毎日変えてるのか。それ追加はしてますけど、蓄積して自動返信私56件、キーワードは44だから合わせて100。めっちゃ多いね。あの結構画像とか入れてます。画像が来る。そう、画像の入れ方とか分かんない。僕まだ画像やってない。え、それってこれ入れたらこう返ってくるよっていうのはどっかで告知されてるんですか。え、してないしてない。え、それ宝探しみたいな。すげえ、すっごいっすね。 でも結構みんな見つけれてますよね。あのね、自動返信のやつにちょっとヒントとか入れたりしてる。あー、なるほど。あー、高橋くんとかひどいよ。なんかひどいってひどいですね。村井さんのやつ。マックス村井ってつぶれたらどうなるかとか。どうなるんですか。さあお試しください。いいですね。いいですね。デブとかにも返信入ってるでしょ。デブは設定してます。で、あれ酢豚とかにも設定入ってるでしょ。なんかこっち側の話で悪いんですけども、あのばらけさせられるんで単語を。例えばマミルトンのひらがなとカタカナあるじゃないですか。どっちが来ても同じの返せるようにできるんですよ。あ、そうですね、私もやってます。だから高橋くん最初高橋くんだけでやってたら、あい高橋くんって言った人がなんか出てきませんって言われて、で全部追加しました。20個までに入れられる、うん、1個の、うん、同じ返し、うん、でこのなんか何件発見されたか、このね数が見れるの。そう、あ、それ私どこで見んのそれ。これキーワードのねページにね右に入れてるんです。出るんですよ。でね、僕にねこの前ツイートしましたけども、僕に酢豚って送ってくる方がすごい多い。何件、もう5桁いってます。え、すごい。あ、でも私5桁ある。なんかあるでしょ。うん、占いが5件いってます。5桁いってる。すごいなと思って。へー、すげーな。でも絶対にバレへんやろって思ったキーワードとかが、あの意外に4とか かなりの強者じゃない。そう、すごい、あ、すげえ見つけてるって思って。めっちゃある。そういうのあるんだな。あとなんか会話がしたいっていうなんかニーズが多そうやから、なんか挨拶には挨拶を返すようにしてます。うん、なんか寝るとかお休みって言ったらお休み、いい夢見ろよみたいな。へえ。へえ。あのこちらもすごい楽しんでるんですよ。面白くてですね。面白い。すげーなー。そしたらなん例えば1円商品みたいなのさ、もう超隠しといて、そうちょっと探してくれよみたいな。そうあー、それすごい。1円商品をキーワードで探す、ね、いやちょっと今自分で言っちゃって嫌のかなと思って。やらないだろ。1円商品なんか出した瞬間にさ、普通にそれ1000とかでオーダーしちゃうじゃん。それは大丈夫なんですよ。大丈夫なような設定できるんです。1人1個までとか。すげえ。でも1円で売る理由はないよ。ないっすね。まあ、例えばの話ですから。
何がしたいんだよ。宝探し、完全文字通り宝探しですね。宝本当に、まあ、ストアだったらね、うん、完全宝になりますから、ね、うんうん、先着1名様限定でマックスフライケースとかでできるじゃない、うん、すげえ。このマグロをビチビチしてないか。はあ、はい、そんなわけで、はい、今のが2通目でした、うん、岩井さんありがとうございます。出す。3通目、エリピョンさんのお便りです、うん、マミルトーさん、村井さん、アップバンクの皆さん、こんにちは。じゃ提案なのですが、タイムラインに毎日の日記を書くというのはどうでしょうか。あまり休みの日に何をしているのか想像がつかないので知りたいです。 PS 高橋くん、ダイエット成功おめでとう。 ありがとうございます。まだ別に終わってないからね。まあでも提案、これは感想じゃなくて提案で、タイムラインに日記を、まあ10行ぐらいで今日こんなことがあったとかって書くのは面白いかもね。まあそうですね、村さんしかも日記書いてますもんね。まあただゲームの日記ですからね、まあ、パズドラの日記ですからね、まあ、普段は、うん、まあ確かにな。あとなんかタイムライン、今日は取締役会で社長をやりました。それ面白いですね。それめっちゃ面白い。業務日報ですね。本当に社長な、ね、本当に社長な、ね、村井のタイムラインを見てると、あの社長ってことが分かるぞみたいな。あでもそれで言うとあれは面白いよね、ニコニコのマックスムライブの中条 D の月報、うん、面白いね。あれくっそおもろいよね。面白いですね。本当に面白い、中条 D の月報は。うん、なんかこれぐらいのボリューム感で日記をこうタイムラインで書いていくとか面白いかもしれないね。うん、結構長い時もありますよね。長い時は長い。これね、毎日書いてるらしいから中条 D。毎日書いてるんですか？うん、忘れた日は後で思い出して書くらしいけど、基本的には毎日書くらしい。すげえ。僕ある地点までとあの課金してなかったんですけども、それ読みてえよってなって払いました。マックスムライブ。はい。すごいですね。動機すごいですね。ここで終わんのかよってなって。まあブロマがな。ちなみに中条 D の月報すごい人気で、あのチャンネル、ニコニコのチャンネルページってあるんですけど、うん、ブロマガランキングとかあるんですよ、うん、中条 D の月報いつもランキング上位です。すげえ。ブロマガランキングのね、非常に上の方にね、中条 D は結構いるっていう。すげえ。文才あるからね、あの人ね。結構読ませますよね。読ませる、面白い、うん、読んでみよう。ラインアートで日記を書くという提案はいかがでございますか。まあ、うん、じゃあ今書いて、今書こうか私。まあいいや、はい、うん、まあ、提案ありがとうございます。ありがとうございます。面白いですね。うん、挑戦してみたいと思います。うんうんうん、4通目、ポンヌさんからのお便りです。村井さん、アップバンクの皆さん、こんにちは。今回のテーマが LINE アットについてということですが、こんな使い方はどうでしょうというのを提案させていただきます。それは知りたい情報を聞き出せるツールとしての使い方です。LINE アットの詳しいことは分からないのでできるかどうか分かりませんが、キーワードに反応して返信する機能を使えば、例えば村井さんの LINE にパズドラと送ればニコ生のタイムシフトの URL が出てきたり、マミルトンさんの LINE にマミスパと打てばマミスパの購入ページに飛んだりと、時期に合わせた単語と関連する URL を対応しておけば LINE アットの使用の幅も広がるのではないかということです。あくまで一案なので参考にしてもらえばと思いますということです。ありがとうございます。いい話やで、うん、なんかね、うん、ちゃんといろんなことをやりたいと思ってるんだけどね、なかなかね、まだ追いついてない、追いつかないね、うん、ただこれはでき機能としてはできそうですね。そうですね、うん、できます、ね、URL を、はい、キーワード返信で返すというのはできる、うん、このキーワード返信で返せるやつはテキストだけじゃなくて、さっき画像とか言ってましたね。そう、画像もできるし、あとリンク、うん、リンク、そうですね、うん、あとですね、まだ使ってないんですけど、皆さんにそのアンケートをお願いするっていう機能もあって、そのアンケートどこにあるんですか。何それ、どうやって、めっちゃやりたいんですよ。えどうやって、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 アンケートなんかあるの。そう、一番右下のやつです、そのボタンのリサーチページ、それそれ、すごいな。そしたらなんか作れるんですよ。こんな商品なんもないよ。いや作れます、作れます。作ってないから。作る、作るとそこにもう合っててどれ使えますかってすぐ送れるの。どこから作るの、どこから作るの。ああ配信コンテンツのリサーチページ。すげえ。ラインアットってすごいな。すごいですね。結構あるんですよ。おーおー、なんかニコ生のあれみたいな、うん、アンケートみたい。これ投票アンケート、アンケート、え、マジっすか。え、これとこれどっちがいいみたいな。すげえな。すげえ。じゃあこのパーティーとこのパーティーどっちで行ったらいいかなみたいな、うん、もしアバベルとかアンケートすればよかった。本当だ。あ、そうですね、うん、そうだそうだ、職業を決めるという、うんうんうん、
高橋君が痩せるべきか痩せないべきかとか。ああ、それ面白い。結構来てましたよ。飯テロ画像はいいけど、もっとぽっちゃりしてた時の方が良かったなっていう。あのお便りもいっぱいあったそれですそれで大きくなるそれで布団のままご飯とかいっぱい食べればいいのこうやってバイヤー張りの体の張り方やだよそんなのめっちゃ負担きますよ体にこっから2ヶ月は太る結果そんなさ俳優さんじゃないんだからさすごいこういうのもできるんだもあるんですよ、まだまだねいろいろできそうなんです全然このページ見てなかったのなるほど、はい、ちょっとこういうのもやってみたいと思います。はい、はい、ありがとうございます。じゃあ最後のお便り、はーちゃんまんさんからのお便りです。はーちゃんまん、はい、村井さん、マミルトンさん、高橋くん、アップバンクの皆さん、こんにちは。こんにちは。いつも楽しく動画を見させていただいています。大学を3月で卒業するので、今春休みでやることもなく、いつも皆さんの LINE アットで遊ばせてもらっています。高橋くんのダイエット料理はいつも参考にさせていただいていて、食事を真似して実践しています。ダイエットがいつも続かないので、高橋くんのを見ながらなら続けられそうな気がしています。またマミルトンさんの LINE アットは返信が多くてやめられなくなります。私もステックが大好きなのでワードが多くて嬉しいです。これからも楽しい動画を楽しみにしていますということです。まあ、スペックのキーワードめっちゃ多いんですよ。多いんだ。多い。気持ちはわかる。言いたくなって。私も僕と契約して魔法少女になってよとか登録して。僕それで言うとエルプサイコングル。アニメとか漫画の枠が固定されてて、そこを変えてます。ハンターハンターネタは1個しかなくて、そのネタを毎回変えてる。すごい。なるほど。蓄積していかないんだ高橋くん。更新していく。更新。ある意味一番鮮度の高い高橋ですね。うん、私なんかもう腐ってない。腐ってない。さあでも高橋くんのダイエット料理が、はい、あの参考になってでそれを真似してやってるって人がね割といっぱいいましたよ。結構ね最近僕はま豆腐茶漬けっていうのにハマってて、美味しそうだった。あれ、ね、美味しいし、うん、お腹たまるし、最高ですよあれ、すぐできるし、豆腐にお茶漬けかけて、そうです、豆腐はまあ電子レンジでちょっと温めておいて、木綿を使った方がいいですね、であらかじめ崩しておいて、そのお茶漬けの素かけてお湯かけるって、です。これ多分高橋くん食べれるかわかんないですけど、豆腐にあのごま油かけて、で塩と、あと味の素かけて、ネギかけると超美味しい。何それやってみる。なんか居酒屋的な感じですけど、それ系だとあの、豆腐にキムチを乗せてマヨネーズをかけて醤油を最後かけるとかもあってね。あ、美味しそう。居酒屋的ですけど。全部 OK。 あ、全部 OK。 僕それで言うとチーズ、豆腐の上にチーズ乗っけて、なんか何料理だっかな、なんかそういうのを作ったことあるんですけども、それはまずかった。あ、まずかった。美味しそうなのに全然。ちょっとダメでしたね。へえ。はい。まあまあ、ありがとうございます。はい。そんなわけで今回のお便りは以上5通です。はい。はい、皆様にこちら、来週になると思いますがご連絡させていただいて送らせていただきます。2月はこちらが当たります。3月もこれかもしれません。1月はカレンダーでした。はい。お楽しみに。今日の MVP。今日の MVP。この場で決めるんです。そうです。この場で決めるんです。MVP。覚えてないと思うので、また5つ目から確認していきましょうか。5つ目、カズポンさんはあの宝探し感覚でキーワードを探すって言ってた方ですね。で、DY さんは村井さんだよっていうキーワードで笑っちゃう。ああ、ローマ字の大文字で。はい。で、3つ目、エリピョンさんはあのタイムラインで日記を書くのはどうかって提案してたんですね。で、4つ目も提案でポンヌさん。ツールとして LINE アットにキーワードを送って URL を返してくるっていうツールとしての使い方をどうかっていう提案してくれた方で、5通目はーちゃんまんさんはあのダイエット料理が参考になるって言ってた。なんかどれもこれもすごい勉強になる。いい、ね、そうですね。もう今回ちょっと割と提案のやつを優先して選んだんですけど、感想も交えつつ毎回あのゲストに決めてもらって MVP、あ、そうなんですね、はい。初めての伊沢決めて、伊沢。本当ですか。お便り MVP。ね、やっぱり一番おーってなったのは、なんかセール絡み。
こういう使い方があって、そう、こういう使い方があるんですね。日記と URL どっちでしょうか。あ、URL ポンヌさんだ。ポンヌさん、うん、キーワードに返信して URL が送られてくる。うーん、おめでとうございます。ポンヌさん、ポンヌさん、これに加えてこのバッテリーが届きます。どうぞご愛用くださいませ。とてもいいバッテリーですよ。私も使ってます。これ私物ですけれど、あ、ちなみにサインがついて届くので、うん、私ここにサイン書いて届くんですけど、送らせてもらうんですけども、はい、あの不良品ではございませんので汚れがついてるので汚れがはい、そんなわけで今週のお便りでした、はい、以上でございます、はい、また来週もよろしくお願いします。ありがとうございました。さよなら。皆さんこんにちは、北海道へやってまいりました。コーラセレクトができるか対決。実況プロしたんだ初級初級出てください。今だなかったことにしないんですよ。冷たい。皆様ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録がお済みではない方はぜひとも、概要欄のリンクから登録をよろしくお願いいたします。アップバンクではコスケとかバイヤーとか高橋くんとか、いろんなチャンネルがあるので、ぜひともすべてご覧くださいませ。はい、それではまた他の動画もご視聴ください。さよなら。なんか段差を乗り上げてしまった。